おいそうにちはアメです。はい、今回はシャナでようやく高難易度ダンジョンに行こうかなと思います。今までね、チャレダン15こそ やりましたけど、まあテンプレ編成だのおすすめサブだのなんだのかんだのつってね、あんまりその最難関っていうところには挑んでこなかったので、じゃあ最難関どうなのかっていうのでね、これがまた強いんですわ。まあ相方がいるからっていうのもあるんですけどね。うん、はい、ということでですね、シャナの性能はもう放っておきます。もういいでしょう。編成いきます。こんな感じですね。シャナに、遅延4つの光ダメージ軽減プラス2個、これはリーダー側のみですね。上は聖な武器をつけました。まあ聖な武器最強でしょう。で、同じくシャナ聖な武器のこっちは光ダメージ軽減プラスで3つ振って遅延2個ですね。聖なを2枚採用しているので、ちょっとまあ編成難易度とは上がるんですが、まあ代用候補としてはグレオン武器かな。またね、後半で話していこうと思いますけど、その辺については。はい、レイランバード10強で、上限と、上はエンジェルですね。まあエクゾディア等が代用候補ですが、クレーム耐性と HP 持ってます。で、今回はレオナに来てもらいました。十字消しのクレーム目覚め、まあ対策できたらなおいいぐらいかなっていうところで、お邪魔耐性持ちでありつつ、スキブも6で、毒目覚め耐性の遅延2個で、上はねエルフリーレ武器ですね。非属性じゃないと HP 倍率漏れないので、非属性にしつつ回復力も持ってくれますよといった感じですね。初めてエルフリーレ武器使うわ。はい、で、ギルガメッシュクルですね。先月のやつかな。毒耐性聴覚性の、上はアシスト無効解除 L 字ですね。で、上アムロくんです。はい、なんか俺の言う順番間違えた気がするね。毒耐性のアムロくん武器ですね。はい、で、L 字のアシスト無効解除ですね。はい、そんな感じです。で、フレンド枠は、まあ、デッカーでしょうね。まあ、一応、酒井くんでもなれなくはないけど、デッカーの方が、まあ、回復力高いし、って感じ。7強の、上限の水ダメージ軽減プラス1個の、これちっちゃくても大丈夫だと思います。で、上、スズラン武器ですね。操作負荷の方が、まあ、大事でしょうと。ガチャドラ10連つけてもいいんですが、雲よりも操作負荷が壊れる方が厄介なので、スズランを採用しております。はい。じゃあ、これでやっていきましょう。はい、じゃあ、実際にやっていきましょう。結構強かった。思ったより強かったわ。サクサク進めた。はい、ということで初手遅延、はい、なんやかんややられまして、まずはレランバド、あとレオナ打ってます。あ、レオナって俺あれだわ、書いてないわ。レオナはね、空打ちします。で、初っ端レオナリーダー側だけ変身させたら盤面崩してもらって、うまく決まっても、まあ、右から2体目の貴族性は残るでしょうと。で、敵の行動が最後の1位になったら、シャナ打って、ギルガメッシュ打って、で、突破していきます。L 字は組んだりしてますけど、まあ、組まなくても基本的に突破できる想定。全体攻撃を入れた方がいいかなぐらいですけどね。まあ、大丈夫だと思いますが。はい、これでワンパン突破です。はい、続いて2階層。2階層は覚醒無効が飛んできたり、まあ、操作時間とか回復力のデバフが飛んできます。まあ、3ターンなので、覚醒無効だけ貼ったんですけど、レイランバードを打って、あと、あ、後打ちの方がいいかな、レイランバードは。シャナー打って、レイランバード打って、これなんでレイランバードが後打ちがいいかっていうとね、突破する可能性があるからですね。まあ、別にいいんですけど、右2体突破しても。はい。で、3ターン待ったらギルガメッシュ溜まるので、まあ、シャナとギルガメッシュ打ちます。ギルガメッシュ先打ちの方がまあいいっちゃいいかなぐらいですけど、うん、まあ、回復を作る量が変わってくるかなぐらいですかね。はい、そんな感じで突破していきます。ここもワンパンですね。はい、続いて3階層です。3階層は特になりません。思いっきり殴ってください。終わりです。シャナ打ってもらって、まあ、全体攻撃入れなくても飛ぶと思いますが、まあ、L 字消し多分入れると思います。基本的には入れれそうだったら L 字消しは毎ターン入れてるかな。あ、今回入れてないわ。はい、まあ大丈夫ですね。シャナとシャナと、あとはレイランバードも火力枠になりますし、ギルガメッシュもね、なんやかんやで、フレンド枠もデッカーも火力枠になるんで、だいぶ火力が高い編成ですね。レオナ以外は基本火力枠になり得るかな。はい、で、4階層、
ここに関してはとりあえず半分まで削ります。まあトゲがちょっと痛いですが、回復の四つ消しとか、まあ言ってもね、盤面そんなガチャガチャ動かさなくても組めると思いますんで大丈夫かなと。はい、初っ端はまずとりあえず半分で、盤面回復花火されますので、ここでレイランバードを使っていきます。でその上からシャナをかぶせてあげて倒していきますよと。まあここもねレオナとかで回復力のエンハンスとかも効いてますので、そりゃ俺レオナって打つもしかしたら、あーこれもちょっとごめんなさい、 PDC 通りにあれやってないですけど、レオナの軽減がちょうどねこのフィレムの階層で溜まってくると思うので、必ずレオナを打ってからですね。ちょっと PDC に書いてませんけど、まあ基本的にレオナは軽減ループで使っていくので、切れたら打つって感じです。シャナもここからもずっとループなので、まあ、ちょっと記載はされてませんが、まあそんな感じでループできるものはもうループしますよって感じですね。はい、ということでこいつ間違いねか、こいつに関しては特にないです。まあ、あえて言うならここで出るやつクナシかな、無効貫通が唯一出てきますけど、まああいつぐらいですね、デッカを打つか否かっていうのは。打たなくてもね削れると思いますよ、水属性なんで。無効貫通20億以上無効でしょ。で今回はタヌキチが出てきました。あ、タヌキチって名前じゃないです、あのね名前がもう分かんないんですよ、タヌキですL 字組めばいいですね、これどっちが出ても。知らなきだった場合は L 字2個組みたいかな、タヌキだった場合は1個でいいと思いますけど、知らなきとねこのタヌキの名前がねなんだっけね、クがつくと思うんすよね。いや全然、いや絶対実機は見たくない、実機で調べることはしたくない。うわ昔ループしてたんだけどねあのキャラクターで、こいつは操作時間短くされますが、まあ言うてヒノにセット組めば10コンボいくので終わりですね。なんだっけこいつの名前、マジで思い出せない。実機見れば一発でわかるんだけど、ちょっと皆さんも一緒にモヤモヤさせとこ。で空間出ました、無効貫通でデッカ打って終わりですね。まあ雲耐性ないんでちょっとパズル組みづらくはなるけど、まあ言うてなんとかなります。雲耐性モルシュダーなんか欲しいな、あれかな、スキブもう一個持って上にロズエルの武器とかあれです、誰だっけ、セイナの代わりにロズエルつけたら7強と雲耐性ある気がするわ、それもありかな。はいって感じで、もうここ火の2セットと回復まあなんか組んどきゃとりあえず倒せます。はい、で続いて8階層ですね。8階層は今回ファデルが出ました。ファデル意外と周回で便利ですよね。まあそんな話はいいとして、ファデルも特にナイス、トゲ作ってきてうざいねっていう、じゃあワンパンしましょうね、終わりですね。基本的に道中の敵はもう全員ワン、あーまあメイミーとかはちょっとできないけど、縦辺に張ってくるやつ以外はワンパンできるかなと思いますね。闇のメイメイがちょっとツーパンかなみたいな感じです。はい、OK です。で続いて9階層です。9階層はバリアスですね、バリアスよね、こいつは属性吸収がハマるのでギルガメッシュ打ちましょう。まあギルガメッシュね先打ちの方がいいっす最初にも言ったけど、先打ちしないとあんな感じで回復も持っていかれるんで全部で、ここはねちょっと迷いましたね。雲耐性がないから雲邪魔なんですよね。回復の4つ消しを入れたいのと、まあ火は2セット決めたいのとって感じで、どうやって始めたらこれ回復4つ消しになるかなって思って迷ってます。であとね、火の4つ消しを確か入れたかったよね、念のためのヒエロを入れたくていろいろ迷いましたね。トゲは動かしたくねえし、で結果こんな感じになりました。最低限の3コンボでもこれで11コンボまでいくからね。はい、これで突破です。超高度が回復力4分の1になるんですけど、まあ、3倍分は取り戻せてるんでね、まあほぼほぼトントンかなみたいな。でメイメイはちょっと硬すぎますいくらなんでも硬すぎます。
75% 軽減貼られてますけど、まあでもね、言っても火力が高すぎてね、半分を超えていくんですよね。他の編成使っててメイメイ大体まあ半分ジャストぐらいまで削ることが多いかな。今回はね、編成が火力枠が多いので、あ、しかも L 字消しがなんかね、でっかかったかな、失敗してるんで、もっと火力出せましたね。これでもこんだけでこんなに削れるのでだいぶ強いですね。で、また盾張りますけど、敵貴族性になってるので余裕ですね。はい、攻撃デバフ飛んできたら、まあ今回はレオナがちょうどよく溜まってるんで、レオナで対処しました。まあデッカで対処してもらっても結構ですね。デッカね、無効貫通するだけなら別にそうでもなかったんだけど、あのエンハンスをやりますよがさすがに強すぎるエンハンスやりますよっていう枠としてね、強すぎるんですよね。はい、ということでこれで倒していきます。で、11階層はネイ、今回は急所はまりますね。なのでギルガメッシュをたまるまで待ってから突破していきますよって感じですね。まあ余談という余談もなくですね、話す雑談、iPhone 15 Pro がですね、金曜日に届くんですけど、ケースがまあ定まらなくてね、一応まあ会話したんだけど、なんかね、ナチュラルチタニウム、ナチュラルチタニウムっていう色を買ったんです。で、それに合うようなケースが全然なくて、なんかいいのあります？結局黒にしたんだけどね、ケースは。なんか全然いいのないなって感じでしたね。あの、僕が求めてるケースって上、あの後ろがあれですね、マグセーフのやつ対応してて、あのひっつきやすくなってるのと、あとはカメラをちゃんと守ってくれるのと、できればスタンドになりますよみたいな、マグセーフがか、あのカメラ守るところのなんかレンズみたいなのこう外れて、それがね、スタンドでこうスマホを横置きでいい感じのこの見やすい角度で止まるやつを探してるんですよ。その3機能が欲しいんですよね。ケースとしてまず、まあいい感じ、洒落たやつ、洒落たケースで、なおかつマグセーフ対応からの、あのスタンドみたいになるやつその3個が揃ったね、いい感じのスマホケースがあったらね、絶対買いたいんですけどね、なかなかいいのなくって感じですね。はい、ということで12階層ですかね。メリディスはさっきのギルガメッシュクル打ってからの続きなので、そのまま突破で終わりです。どっちが出ても同じかなと思います。まあ火力は本気目で殴ってますね。はい、L 字消しをなぜか2個入れまして、ちょっと回復はあんまりできてませんが、これでワンパンです。うん、余裕そうです。だいぶ余裕な削り方してる。で、13階層です。ローレンスが出ました。まあ外れかな、言うて別に外れでもないか。誰が外れかな、意外と闇が外れかな。目覚めうざいもんな、独闘邪魔ので。初っ端俺ね、これ向こう張られると思ったからね、あんまり本気でいかなかったんですよね。そしたら向こう張ってなかった俺これ気づかんかった、向こう張ってないから、もうこんな削れるみたいな感じになったわ。で、今張るんかいみたいな、こいつ2ターン目に向こう張るの忘れてたわ。なんでここでデッカ打ってますね。はい、そんな感じで突破していきます。これで2パンですね。まあワンパンも多分可能だと思いますけどね、ギルガメッシュの LG 入れてあげればワンパンも可能だったのではないかなみたいな。はい、でボス階層です。ボス階層は2パンというか、今回ね、あのちょうどレオナの軽減がね、剥がれるタイミングだったんですよね。多分ね、ワンパン行こうと思えばいけるんじゃないかなって思ってるんですよ、 L 字とか入れつつやれば。しかも今回シャナのね、上限を解放しません。もう絶対何が何でも2パン狙いだったんで、多分ワンパン余裕だと思います。なんでもう超控えめ。はい、ちょっと火の1セットプラスで乗りましたけど、これでこんなんなんで、多分シャナ上限解放しようもんなら突破してるんじゃないかなみたいな感じですね。で、レオナの軽減貼って突破してます。ちょっと怖かったんでね、俺も別に PTC で細かく計算してるわけじゃないんで、
ワンチャン耐えれないとかそういうのあると思うんで怖くてやめてます。ちゃんとレオナの敬遠張ってからここは突破していきますよと。はい、で、ボス第2形態は特に何もないです。2パン頑張ったらできると思うかなと思ってますね。確か今回はね3パンだったんですよ。はい、初っ端でまずは、まあ、全力ですね。もう L 字組みながら確か全力でいったと思うんですが、うん、L 字組んでますね。はい、 L 字組みましてギルガメッシュもしっかり火力枠にさせつつの全力パンチで、はい、半分超えるんで、まあ2パン理論上可能でしょうね。はい、雲はちょっと効きますと。で、また L 字消し出たっけかな。あ、今回 L 字消し入れなかったんだ。だから3パンになったんだわ。ここ L 組んでたら2パンになってるわ。はい、まあそんだけですね。もう2パンでいいと思いますよ。特に何もないので、まあ、トゲ目覚めが一旦ここで耐久できるねぐらいなもんです。はい、トゲも処理しながらこれでスリーパネ倒していきます。はい、で最終フロアですね。最終フロア、まあデッカ打たないターンも一応削ってはいけるんで、まあまあまあそこで削ってってもいいんですけど、デッカ打ったターンは全力パズルですね。 L 字組みながら。デッカ打ってないターンはまあ平積みで軽く殴るみたいな感じですかね。攻撃デバフに関してもデッカで返していきます。はい、これであとはまあ L 字組んでいけばいいかなみたいな感じですね。まあ、トゲはちょっと動かしすぎると復帰が困難なんで、まあ、最低限にとどめたいかなみたいな感じですね。で、回復の4つ消しはなるべく入れてあげたい。これでね、結構削れますね。25% ぐらい確か削れたはず。強いっすね。十分だと思います。ここからちょっとまたね、デッカが溜まり直すまで待ちます。溜まったので、ギルガメッシュ狂って、シャナ打って、デッカー打ちでまた全力で倒すじゃないけど削っていきます。これでギリ半分いかないぐらいまでいくかな。はい、ということで L 字はねなぜか2個入れて、はい、これで半分ギリ手前まで持っていけるかなと思います。はい、 OK ですね。で、また削っていきます。で、俺ここね、忘れてて、レオナの軽減が切れてるんすよね、ちょうど。ちょうど切れてるの気づかなくて。で、根性行った時に気づいたんすよね。これでね、行っちゃうんすよ、根性に。なんか、いい削りしちゃって。根性言って、あ、待って、軽減腫れてなくないみたいな。腫れてないんだけど、みたいな。だからギリギリ受けれます。これは光ダメージ軽減のおかげ。なので、レオナの軽減は忘れずに打ちましょうね。はい、ということで、またね、削っていきます。まあ、初っ端はちょっと十字組みながらね、暗闇目覚めを解除してあげたらいいかなって思いますね。デッカー打つのは忘れてました、ただ単に。まあ別にどうせ暗闇あったからめんどくさかったんでね、一旦待つでよかったかもね。で、レイランバードをもう上が溜まりそうだったらね、さっさと空打ちしといた方がいいですね。まあこの地点で打っとくのもだいぶ遅い気がしますけどね。はい、これでまた削っていきます。また結構削れて、まああと一撃入れれば倒せるかなみたいなゾーンまで行ってますね。
はい、ということで、まあとどめさせるだろうというところで、ギルガメッシュデッカーシャナ打って全力パズルですね。まあこんぐらいでいけるだろうと。おかしいですね、これはおかしいと思います、私は。はい、なのでレイランバードは必ず置いておきましょうっていうことでね、こんな感じで勝つことができました。だいたい21分ぐらいでクリアできたので、まあまあ結構早いかなと、奥長にしてはって感じだと思いますね。はい、ということで、じゃあ代用解説の方いきたいと思います。はい、じゃあいきます。まずレイランバードはジンを打ちつつ覚醒無効解除ができてほしい。回復ドロキョを持ってなるとマジでいなかったので、ジンが消えちゃうので、そうしてしまうと。なので今回はジンを打ちつつ覚醒無効解除できて、なおかつまあ人的にも相性がいいよねっていうキャラクターを採用させていただきました。まあジンというか回復花火とかを返せればいいんですけど、ナポリタンヨグソトース、火と回復の2色陣です。でナコルールだったかな、火を1列作るので、まあ火の2セット作ります。で夏休みのレイランは、まあ火と水と闇と回復だったかなの4色陣だったと思います。で、稲姫かな、稲姫だよね君は確か、火と木と回復の3色陣だったかなって感じですね。で、フェニックスジーングレイですかね、火と闇と回復の3色陣と、推しの忍ぶだったかな、はい、火と光と回復だっけもう1色作ったような気がする。はい、そんな感じです。まあ火と回復作ります用心ですね、そんな感じです。続いてレオナですね、軽減ループ枠っていう感じで火属性を持ってる軽減ループのキャラクターを用意してみました。ウルトラマンタロウ、アレンド、チウ、ガンホコラボのラクシュミー、スオーで、一応まあ多色扱いだけど、まあ攻撃は出なくていいのでラビリルです。はい、そんな感じですね。この辺がまあ火属性持ちつつの軽減ループって感じですね。タロウが一番近いかな、まあ回復エンハンスとかはないけど。で、ギルガメッシュクルに関しては、L 字持ちで、なおかつ、ダブル吸収無効ができるようなキャラクターを採用させていただきました。今来てる千葉エリカとか結構いいんじゃないかなと思いますね。火力としても結構高いし。で、あとは、この間来た、竜&剣ですね。この辺も L 字持ってますって感じですね。で、あとは、本家のギルガメッシュですね。で、ドーナの火属性と、あとは、ポロネと水着のマリエルの光分岐って感じです。で、ここからはアシストいきます。聖な武器は、スキブがちょっと足りるかな、1個減らして遅延とかなんやかんや駆使すれば大丈夫と思うんですけど、オーディン武器が一番まあチーム HP にこのドラゴンキラーなんでありかなとは思いますね。ドロ強はその分ちょっと減りますけど。で、グレオンは7強で火力こそ低くなりますが、まあ一緒に火ドロ強も漏れるのでよしだし、あの闇ソニアとかの強制ヘイストも覚醒無効解除が溜まるので結構いいかなと思いますね。で、ちょろっとね、道中名前を出したロザリンですね、チーム HP2 個の7強の雲だったかな、そんな感じの武器ですね。で、あとはミアの武器、チーム HP3 つの7強で、カイドウもドロ強漏れるし、チーム HP2 個の7強武器で、プレーナに関しては十字消しを一緒に組んであげれば火力ね3倍上がりますよって感じの武器なので、まあまあよしかなって思いましたね。で、続いてエンジェル武器は暗闇耐性を完封してほしいって感じですね。一番いいのはエクゾディアがまあ近いと。続いてアカムトルムがチーム HP1 個減りますよ。で、ハクとかこのエールストライクガンダムに関しては回復力を持ってくれるので、エールフリーでの武器をチーム HP の方に振ってあげればこっちで回復力を盛ることもできるので、そこは双方入れ替えが可能かなって思いますね、役割としてのね。はい。で、あとはクシナダ、バレンタイン。で、無骨武器、これも回復力ですね。はい、そんな感じ。で、エルフリーでは火属性を絶対付与しなきゃいけないのでというところで、一番近いのがガランゴルムの武器かなと。で、今来てる、これが、ステイルマグヌスだったかな。そうそう、名前覚えたかな。はい。あいつが、フック属性付与しながらスキブを持っていて、十字もあって、チーム HP もあったかな。そんな感じだったと思います。ヒドロキも漏れたと思います。はい。で、サンジ君の武器も、チーム HP2 個漏れますよ。で、ハイレンの武器ね、ちょっと最初は採用しようとしてたんですよ。チーム HP3 つの非フック属性付与ですね。だからここで HP をサンジ君とかハイレンで持ってあげて、さっきのね、暗闇完封のところで回復力を持ってあげるっていうやり方をすれば、HP 等にね、あんまり差分は生まれないかなと思いますね。
で、あとは武田信玄、これね泥鏡漏れて HP も漏れるので結構いい武器ですね。あのアムロ持ってないよって方はね、武田信玄をつけて足りない泥鏡をアムロの枠でなんか適当に補ってあげるのがいいんじゃないかな。で、あとはスキブにこうやってチーム HP でダメージ激減もできるシャアの武器ですね。はい、続いてアムロくんです。アムロくんは足りない泥鏡を補ってあげれば OK です。さすがにあそこまで全色泥鏡を盛るっていう武器はないので、アテンくんとあのさっきの武田信玄とかの武器とかで一緒に補うよとか、カイドウの武器とかもつけて、補うよっていうのはありなんじゃないかなと思いますね。アテン、アテン、水仙ですね。水仙指も盛れるのでいいと思います。で、サグヤは泥鏡は4種類盛れていいですね。あとはメイメイトーダス。まあ、本家のメイメイでもいいし、レイランでもいいと思います。で、あとは、柳レンジ。柳レンジだっけ、名前合ってるかな。はい、まあ、柳レンジはね、L 字もありますのでね、ギルガメッシュクルの火力もさらに増せていいんじゃないかな。回復泥鏡もあるしっていう感じですかね。はい、で最後スズラン武器ですね。ここに関しては操作化がいいよって話をしたので、雲耐性にするんであればガチャドラ10連ですね。あとは一応花嫁のゼラの武器が遅延なので、まあヘイストにはならないんですけど、なんか遅延でうまくさせれば耐久できたりするかなと思いまして、はい。で、あとはね、この右側ね、ちょっと名前が、マージョリードーの武器ですね。これね、スキブとバインドとチーム HP の、さらに、ヘイスト3ターンやってくれるんですよね。なかなかいいよねって感じですね。耐性こそないですけども、ヘイストターンは多いよっていう感じの武器になっておりますので、これね、今後とも使うと思います。封印耐性もあるし、はい。かなりいい武器だなって思ってますね。そんな感じです。以上ですね。少しでも参考になりましたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。